踊っていただきますのは平野力の森さん、広瀬渚先生からお手紙もらっております。森ちゃんへ。森ちゃんと私は高校の同級生。気づけば25年ほどのご縁になってるね。当時はこんな素敵な未来が待っているだなんて想像もつきませんでした。平野力のオープンより約10年間ずっと一緒に踊ってくれて本当にどうもありがとう。たくさんのイベントや行事を共にできたね。鹿児島桜島、サマーランド、フーターズ、森ちゃんの職場で踊らせていただいたこともありました。初期メンバーだからこそ叶った夢も多く、どれも大切な宝物の思い出です。今日は当時の思い出あふれる平野力初期の名曲を踊っていただきます。長年一緒に踊る中でも去年は大きな一歩を踏み出してくれました。いつかとその時を待っていた東京平馬へのソロ出場。その決意やたくさんの努力、また仲間との絆もさらに含め、折田七ダンサーとして大きく成長されました。そしてさらに今年は小チームへ仲間入りしてくださいました。子育てやお仕事環境などとの兼ね合い、10年の時を経て
ついに小チームの機会に恵まれたことを嬉しく思います。たくさんの方に愛されているダンサーさん、周りにはいつもたくさんの笑顔があふれています。それは森ちゃんが周りの方を大切にしてきたからこそ、今日のステージが森ちゃんの大好きな方にとっても特別なものとなりますように。素敵な旦那さんとゆずちゃん、みずちゃん、ご家族はじめご友人や職場の皆様へ日頃の感謝や愛をお届けできますように。ものすごく緊張していると思いますが、ありのままの森ちゃんで何よりも楽しんで踊れますように。いつもずっとありがとう。ヘイアリティなぎさ。素敵な練習ありがとうございます。それでは踊っていただきましょう。ヘイアリティ森。はい、平野力の森です。今日はこの雪の降る寒い中お越しいただきありがとうございます。シルクロードの皆様、タヒチアンダンサーの先生方、他スクールの今日ご一緒の皆様、本当にありがとうございます。平野力は美濃間にスタジオを昨年オープンさせたんですけれども、私先ほどの先生の紹介で高校の同級生って紹介されたんですが、ちょっと今日はなぎちゃんって言わせてください私はなぎちゃんの影響でタヒチアンダンスを始めました。10年以上経ちましたが、本当に自分の選んだ道を今続けてこられて本当に良かったなって、こんなステージに立てると思わなかったので
本当緊張したんですけど、すごく嬉しいです。で、平野力のみんなは本当に大好きで一人一人個性豊かなメンバーがたくさんいるんですけれども、本当お互い刺激し合いながら楽しくダンスを踊ることができて本当に幸せです。ありがとうございます。皆さんもタヒちゃんダンスよかったら一緒に踊りましょう。